到着しました。石垣がすごい綺麗で、なんせこの松の木めっちゃ整ってますね。富士見櫓でした。今日は皇居の中に入ってきます。素敵な食物らしきものを見つけたので皆さんに紹介しようと思います。バラかボケシノムレススピーシーズと、ね、意味は分かんないんですけど、ここにきっとバラが咲くんでしょうね。石垣がめっちゃ綺麗です。もうなんかほんまにこれ手でやったんかないぐらいので、あそこはなぜかいきなり石垣がボコボコになる。でもね、すごい整ってるから、ね、すごい爪石垣なんだ。夏の来た空も綺麗だし、皇居を歩いて約15分ぐらい。どこなんだろうね。もうね、空は相変わらず綺麗で、お、大承久だ。大承久。これですね、この遥か向こうに見えるすごい 木かなんかに作ってある感じの、ちょっとでは近づいてみようと思います。はい、徐々に接近しております。ね、どんな感じかわからないんですけど、まだね、まだ進めないね。まだまだかかります。では後ほど大昇級到着します。大昇通路ですんで、大混雑でね、夏で動かない感じで、いよいよ大昇級に迫ってきました。いよいよ大昇級に迫ってきました。すごいな。この距離から見たら何のこっちゃ、ちょっと動かない。動くないで後ろ抜けてください。後ろに写真だったら後ろ抜けるお願いします。大混雑。大昇級結構並んできたんですけど、なかなかこういう感じ、こんな感じで大混乱してるけど、ここめっちゃ綺麗な感じで、8日までやってるんで、12月8日までこれがアップされる頃にはもうないかもしれないです。ご視聴ありがとうございました。リュウでした。